자, 계속해서 진행해 봅시다. 자, 여기죠. 아니, 미루쿠짠. 弟さんはどこに連れて行かれたの？たっちゃん、ごめんね。おお。아니 이건 우시지마 역시 사채꾼이었어指令だ。品田を始末しろ。忠告に耳を貸さなかったあんたが。할머니까지？じゃあ、ペッシングセンター할머니까지？危険な目に遭っとるぐらいの時に手を引いとってくれれば、こんなこと死んで済んだのに。名古屋組の実態探っとったんだろう。これが答えだわ。信じねえ。俺は信じねえからな。言い残したいことはあるか。15年付き合った仲だ。遺言ぐりゃ聞いてるわ。あんたら全員善人のくせに無理して悪ぶったふりしてんじゃねえよ。俺は勉強もできねえバカだけど、人の心を読むことはできる。あんたら全員俺に心から接してくれてたじゃねえかよ。あんたらがあんなことするなんて俺は信じねえ。町で俺が危ない目に遭ったのも、酒井さんの事故も全部あんたらの仕業だってのか。お前ら全員名古屋組の人間だってのか。ほうだ。名古屋組っていうのは我々一般市民で組織された組なんだわ。筋門と同じにされるのは心外だが、まあそういうことだ。牛島さん、あんた殺そうと思えばいつだって俺をやれたはずだ。でもそうしなかった。どうしてだよ。誰かに命令されたんだろ。あんたら仕方なく誰かの言いなりになってるだけなんだろ。誰なんだよそいつは。ミルク、はよやってまえ。何言っとるの。こういうのは男の仕事でしょう。俺は牛島さん。ええわ、俺がやる。あ、何もたもたしとるんだ。早始末しんか。久保田さん、
家の町守るのに、躊躇はいるんだ。뭐지아니사카스기설마てめえら生命保険もかけてねえ人間勝手に殺すんじゃねえよ。おい、シャダ、逃げるぞ。おい。おれ、待て。阿彪설마こっちだ。下だ、一丁だ。大丈夫か。아자Yeah.
ちょ、나와요. 띠띠띠띠
네 안녕하세요. 꺼져! 자! 죽어라! 이 세계에서 총은 장난감이라니까. 거의 준 장난감이죠. 이벤트에서 정확하게 헤드샷을 썼을 때
大丈夫か？宇野さんは？ああ、どうにか一命は取り留めた。よかった。まさか名古屋組ってのが一般人で構成された組だったとはな。俺たちはずっと監視されていたのか。道理で正体がわからないわけだ。だがあとはボスを突き止めりゃ俺たちの勝ちだ。うん。おい、どこ行く？この町を出て行く。出て行くってどこへ？どこか知らない町だよ。今度こそ誰も俺のことを知らない町に行くよ。何言ってんだよ。確信まではあと一歩なんだぞ。次は誰を疑えばいい？優しかった大家さんか、それともあんたか。もうたくさんだ。やっと見つけた自分の居場所だと思ったのに。ああ、借金ですか。それならどうぞ指を潰しちゃってくださいよ。またバットを握れる日が来るかもなんて淡い期待を持ってたけど、俺は最初から野球選手なんかじゃなかったんだ。ただ利用されただけのバカな駒なんだよ。利用されようが、たった一度だけの打席だろうが、お前はプロ野球選手だった。あのホームランに感動して希望を持てた客だっているんだ、バカ野郎が。あの時の観客。1年前、お前が金を借りに来た時、借用書の名前見て驚いたぜ。まさかこんなとこで再会するなんてよ。ずっと俺の正体知ってたってことですか？ああ、そうだ。こんなに落ちぶりやがって。ああ、ちんちゃん拾いによったに、まあ、取り立てができる分気持ちは楽だったけどな。じゃあ、あのホームランボールをマスクの男に渡したのって俺だ。あの男がお前探して俺んとこに来たんだ。なんだか知らねえが、お前に高い金で頼みたいことがあるって聞いてな。お前にその依頼を引き受けさせるために一役買ったってわけだ。だがまさかこんな結末が待ってるとはな。夢にも思わなかったぜ。ああ、嫌だ嫌だ。じゃあ何を、結局みんな俺のこと知ってたってことですか？ちゃんと返せよ。借金とあのボール結構大切にしてたんだ。しくじりました。代わって私が確実に始末します。終わりましたら報告します。どうや、どうやんと。マナブさん。お、マナブ、魔女食えねえ、こぎち。あんたもなのか。お前が敵だったらどうして俺たちに尻尾をつかませるような情報を与えたんだ。尻尾？俺は八百長は確かにあったと言っただけだ。それ以上探るなときつく忠告したはずだぞ。そんなんで俺が止まるとは思ってなかったでしょうに。まあ、ほりゃほうだが。だが俺らは腐っても野球選手。勝負の席合に引き分けはあれせん。ちゃんと勝負の幕を引くしかにゃようだ。なるほど。さすが俺が憧れたバッターは言うことが違いますね。と
そろそろゲームセットにしようまいか、シナダ。おーや、悪いが死んでもらう。네, 안녕하세요. 여기서도막을수있는게다정해져있잖아요아비오아비오아비오아못막는칼이있어시나다가이렇다할반격기가없어서그래시나다다그와카리야스의히도다마케르타메니와자도야트크르나테네どういうことだ忘れちゃったんすか真鍋さんはワイバーンズ最強の4番を打ってた人ですよ前も話したように一流のバッターってのは裏の裏まで読めるような人間のことを言う真鍋さんは負けるって分かっててこの勝負をしに来たそうですよねうるせえわ
焼肉屋の時もそうだった。マナブさん、あんた本当は俺に名古屋組の真相を知ってほしくてこんなやり方をしてるんじゃないですか。教えてください。一体誰なんですか。15年前の事件を仕掛けたのはあなたたちを使ってこんなことをさせている張本人は俺だ。이러면은지똥각똥각어둠속에서걸어나오면서その耳で確かめてみろ。과연상상도못한정체가나올것인가역시감독이다자사부사장더듬는꽃게そうですか。ええ。その件は了解してます。ええ。もちろん私もこれで全て決着がついたとは思ってませんよ。代替わりしたといっても、名古屋を守るのが私の宿命だということに変わりはありませんから。ええ。手は打ってあります。品田はちゃんとこちらで始末します。ええ。私流のやり方でね。では。私だ。ああ、例の特ダネの件なんだが。そうだ。あの、トレードの話だ。無茶言ってるのは分かってる。でもどうにかして勇敢に差し込めないか。頼む。これには俺の野球人としての夢がかかってるんだ。どうした？いくつか報告があるんだけど。待て、直接聞こう。例のプレハブ小屋か。すぐにそちらへ向かう。ああ。チャノパーク。역시야구와연관돼있는남자。투머치토크。네뭐그렇죠자일단사이드퀘스트마무리지어놓고갑시다오이안타오
この前ビビったか。ビビったか。そこのお兄さん、待てよ。おい、今どこにいるんだ。あー、ごめん。ちょっと出てて、すぐ戻るから。緊張感のないやつだ。早く来い。ピーポーピーポー。お兄さん、いじんなて。ああ、つまらんわ。그래, 그 아줌마까지. 미키? 미키와 잡장을 한다. 3구 중 하나 홈런. 어우, 너무 세세한 거는 따지고 들면, 어이구, 이제 홈런을 못 치는 게 이상한 수준에 와버렸구만. 마쿠노 오치 도시다. 나갔다가 잡담. 아주 좋은 선물. 5구 중 2구. 아줌마니. 어, 아니야. 뭐 그럴 수 있죠, 뭐. 세이야. 자! 수제 도시다.
23살? 5구 중 5구 안타. 뭐 간단하네요. 거지요. 거짓골이 아니라 그냥 거지 맞아요. 거지 거지 개거지. 거지 거지 한 거지. 청소 아르바이트? 에? 에? 깜빠이. 됐어. 이로써 다카스기 시나다의 사이드 스토리도 다 끝냈다. 너무 힘들다. 거지 같은 새끼. 진짜 거지 거지인데 거지 같은 새끼야. 거지 같아서 더 거지 같은 새끼 시나다. 머리에 물타 발끝까지 다 거지 같아. 쇼토, そこの 어때야와서 내가 올까? 暇じゃないんだけど. 빠세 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 빠세.
どうしてあんの？いらっしゃいませ。シャチオコ。マスターボール。いらっしゃいませ。60개내구도가상당한데갓겐아이놈의빅토리로드에서는진짜끝이없네뚝배기이제끝났어요사이드퀘스트메인쭉하면됩니다오소이소ごめんごめん時間が欲しい。報告を聞こう。わかった。どこから話せばいいかな。じゃあ、名古屋組というのは極道組織として存在していたのではなく、この土地の自警団的な組織として15年前から存在してきたということか。なあ。その名古屋組を動かしてきたのが15年前、俺と同じチーム名古屋ワイバーンズの監督をしていた藤田さんだ。15年前この町は東西を二分して、東上会と近江連合がそれぞれ島を持っていた。それぞれの組の資金源がワイバーンズを中心とした八百長による野球賭博だったってわけだ。つまりお前の球界追放劇の真相は藤田が仕掛けた。東上会、近江連合、両組織の名古屋追放が全ての目的だったってことか。藤田さんは監督を辞任した後も徹底的に全ての真相を隠し続けた。一方で名古屋組という極道組織があるかのように装い、その名前を利用し極道者の侵入を阻み続けたんだ。まるで海外の秘密結社やマフィアのようにね。でもまあ、うん、それも昨日で終わりで、いくら名古屋組が組織化されてても構成員は所詮普通の人たちだ。こうして真相がバレちまえば彼らはもう何もできない。お前を襲った連中はどうなったんだ？今朝全員が出頭したよ。牛島さんとミルクちゃんという俺が一番世話になった人が全員を説得したみたいでね。彼らは彼らで
15年間ずっとこうなる日が来るんじゃないかって怯えて暮らしてたのさ。辛いな。애초에목소리가지문인식지문인식수준인데뭐まあね。でもまだ悲しんでられない。マスクを써봤자。真相の奥に眠る本当の敵をこの目で見るまではね。どういうことだ。昨日の夜、牛島さんたちに拉致された時にはっきり分かった。彼らは決して殺しに慣れてる人間じゃない。藤田さんの指示で動いていたことは事実だが、この数日間街で起こったような事故を演出できるようには思えないんだ。酒井という男が工事現場で事故死したあの件か。それだけじゃない。実際俺も名古屋組のことを調べ始めてすぐ危険な目にあったし、何日か前の東条会と近江連合の幹部が死んだ事故ってのも当然仕組まれた罠だったんだろう。うん、牛島さんたちがいくら名古屋組の構成員だからといって人を殴ることすら躊躇する彼らがそんな大胆な行動ができるとは俺には思えない。絶対に本職の連中が背後にいるはずだ。謎の組織、名古屋組のさらに背後にいる極道組織があるってことか。なるほど、やはりあの男が関係しているのは間違いなさそうだな。あの男、なんだあんた、藤田さんの背後にいる人間に心当たりでもあるのか。俺が名古屋組を追いかけていたのはその男と名古屋のつながりを明らかにするためだ。だがこれ以上のことは藤田から直接聞くしかないだろう。いや、トン、ご苦労だった。約束の報酬だ。え？もう仕事は終わりだ。俺は東京に戻る。お前はここに残って借金の整理と新しい職探しでもするんだな。ちょっと待ってよ、あんた藤田さんに会うつもりなのか。だったら俺も一緒に行くって。俺もあの人にはいろいろ聞かなきゃならないことがあるんだからさ。ここから先は俺の仕事だ。이제와서정체를밝히는척해봤자達夫。え、達夫って、あんた俺を覚えているか。え、堂島だ。お前と同じカムロ西港にいた。え、堂島って、え、まさかあの。아니이졸업앨범을갖고있어도지마군と言ったら1組にいた学年1位の子の名前だった気がするんだけど、確かに俺は1組だったが、そのアルバムには載ってない。なんで。退学になったからな。卒業してないんだ。退学？3年の夏にちょっと揉め事を起こしてな。それで退学、結局引率になっちまった。引率って、え、少年院。カムロ工業の連中とやり合っちまったんだ。カムロ工ってや、甲子園の東東京予選の決勝で当たったあの都内一の悪高校。ちょっと待てよ。それじゃまさか夏の大会の決勝戦にカムロ工相手にたった一人で喧嘩したっていうのは。俺だ。覚えてるよ、あの時カムロ校のヤンキーたちにうちの野球部の連中が決勝戦辞退しろって脅迫されててさ。でも決勝戦の前日になって急にカムロ校のヤンキーたちが全員病院送りになった。おかげで俺らは決勝戦にも無事出て甲子園に行けたんだ。で結局甲子園では1回戦で沢田がいた中京学院で1対2で負けたんだよな。ヒットはお前のホームランのみ。火災の待合室のテレビで観戦したよ。でもまさか君があの時俺らを救ってくれた人だったなんて。
でも一体どうしてそんなこと。お前ら野球部が甲子園に出ること、それがあの頃の俺、いやカムロ西高全員にとっての夢だったからだ。夢？ああ、夢ってのはたったりと夢叶える人間がいてこそ思い描ける。まさにあの頃の俺らにとって甲子園出場っていうのは夢だったんだ。それが敵対する高校の手によって壊されようとしていた。だが当時俺にはそれを守る腕力があった。だから俺にとってその夢を守ることは自分の夢を守ることに等しいことだったんだ。わかる気はするけどさ、それで退学して少年院ってさ、君がそこまで犠牲になる必要はなかったんじゃないの？バカな話だと思うかもしれないが、人間ってのは勝手に他人に夢を託す。自分の叶えられなかった夢、思いを乗せその背中を見続ける。そうやって自分の叶えられなかった夢を他人の背中を借りて具現化することで、逆に自分の身の回りで起こる現実を受け入れ生きていくんだ。いつか自分もあの人のように夢を叶えられる日が来るかもしれないと思いながらな。だからなんで。当時の俺には夢がなかったからな。でも夢のなかった俺でも人の夢を応援することくらいはやってみたいと思ったんだ。俺は親の家業を継ぐことが決まっていた、うん、俺にとっては高校を卒業することより俺らの夢を背負って甲子園を目指す奴らを応援することの方が重要だったんだ。俺はあの時甲子園でホームランを打つお前の背中を見ることができたから、今もこうして目を背けたくなるような現実に向き合って生きることができているのかもしれない。タツオ、お前には勝手に感謝してるんだ。그렇다네요。堂島君、ひょっとして今の君の仕事